フーチーズ渋谷店の西城です、今回はですねこちらのユニバーサルオーディオの、UAFX アンプエミュレートペダル3機種をですねクイックチェックしていきたいと思います。それぞれ元になった、真空管アンプがあるわけですけれども、そちらのサウンドだったり挙動っていうのを、シミュレートしてくれる、ペダルになります。それに加えてですね、キャビネットとマイクの、シミュレートもですね内蔵されてますので、これ1台あれば、スタジオレベルの、音質が、すぐに手に入るという、画期的な製品になってます。でこちらに3機種並んでますけれども、それぞれ元になったアンプが、違ってですね、手前のウッドローはフェンダーのツイードデラックス、真ん中のドリームはフェンダーのブラックフェイスのデラックスリバーブ、一番右側のルビーはボックスの AC30 を元にしております。全機種ですね6つのノブと3つのミニスイッチで構成されてるんですけれども、元のアンプに準じてですねそれぞれコントロールは全く違うものがついてまして、追加の機能を選べるミニスイッチもこちらのウッドローの場合だとコルグの SDD3000 というディレイもしくはエコープレックスのプリアンプ部でブーストしたサウンドをシミュレートできるモードが入っていたり、こちらのドリームだとブラックフェイスのデラックスリバーブなんですが、それをモディファイしたサウンドというのもシミュレートできるようになっていたり、こちらのルビーだとボックスのですねノントップブーストとトップブーストとチャンネル切り替えというかモデル切り替えみたいなのがこちらできるようになっています。でもう一つ面白い違いがですねこの3つのペダルにはありまして、普通だったらこういった製品が出た時ってキャビネットシミュレートとマイクシミュレートは全部3種類共通のものを用意すると思うんですけれども、それが違くてですね、3機種にそれぞれ全部違うものが入っているんですね。というのはユニバーサルオーディオのエンジニアが選んだものだと思うんですけれども、このアンプだったらこのキャビネットとこのマイクだみたいな組み合わせがですねそれぞれ入っていくと、そういったポイントも面白いペダルだなと思います。はい、では早速音出しをしていきたいと思うんですけれども、まずはですね3機種の比較というよりはパッとですねどんな音するんだと聞いてみたい方が多いと思いますんで、今つながっているドリームを使って音を鳴らしてみたいと思います。使用するギターはこちらのクルーズマニアックサウンドアリストテレス V2 トレム、オイルブラックというカラーですね。通常アリストテレスオープンなハムバッカーがついていることが多いんですけれども、今回はちょっとカバードにして、こちらの個体はウィルキンソンの、最新式のアームを、つけてみました。マホガニワンピースボディで、ボルトオンネック、ローズシバというスペックになってます。で音出しなんですけれども、まあ、いくつか方法はあると思うんですね。まず一番最初に聞いていただくのは、皆さんに弾き比べでも、メインで聞いていただくオーディオインターフェースを介して、パソコンに取り込んだ、サウンドになります。今回は録音のためにオーディオインターフェースも介してますけど、パワードのスピーカーであればこちらのステレオアウトに直接つないで音出しもできるんで、モニタースピーカーから聞いた音というのをですねカメラのマイクで聞いてもらえたらなんとなくわかるかなと思うので、それを聞いていただきたいと思います。で3つ目はですね、まあ、アンプのリターンに挿すという、方法なんですけれども、まあ、皆さんプリアンプだったりとかマルチエフェクターを持ってる方とかシミュレーターが入ったものを持ってる方は、割とスタジオでこうジャズコーラス
に、つないで音を出すという方も多いと思うので、JC120 はなかったんですけど、JC77 は、店頭にあったので、こちらを使って出した音も聞いていただきたいと思います。ただですね、こちらの JC77 はリターンがなかったので、今回に限っては、フロントのインプットから入れて、使っていきたいと思います。またアンプにリターン差しする際にはキャビネットシミュレート、マイクシミュレートは、切った上で使うのが、まあ、セオリーなんですけれども、まあ、いろいろ試した結果ですね、今回はシミュレート入れた方が僕は心地いい音だなと思ったので、そのセッティングで、撮らせていただければと思います。という具合で、3パターンの音出しをしてみました。皆さん聞いてみていかがでしょうか。だいぶリアルで、ちゃんとチューブアンプしてるなっていう感じが、あったと思います。で、弾き心地もですね、本来真空管アンプを弾いてる時とさほど変わりないです。非常にナチュラルに、扱えると言いますか、びっくりしてます。ではですね、今度は、こちらの3種類、ありますんで、それぞれ弾き比べをしていきたいと思います。はい、いかがだったでしょうか。当たり前ですが3機種全然、キャラクターが違いますね。で、それぞれ、元になったアンプに順次で必要なコントロールと、ミニスイッチの追加の機能と、キャビネットとマイクのシミュレーションだったりとか、一つ一つですね、これだけこだわりを見せているというのが、本当に、すごいと思います。ぜひとも、このサウンドを体感していただければなと思います。今回はこんなところで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。